皆様ごきげんよう。マダムフォルトナハイバイブレーションリーディングへようこそ。マダムフォルトナです。前回天秤座満月ということで恋愛リーディングを出したんですけれども、そのリーディングを通じてね、別れた方が良いと分かっている、あるいは離れた方が良いと分かっているにもかかわらず、ちょっとずるずると関係が続いていたり、あるいはお別れをね切り出すことができなかったり、あるいはもう関係性は終わっているんだけれどもちょっと忘れられないとかね、執着が残っているというような方が結構いらっしゃるような感じがしましたので、今回はですね、ご自分頭では分かってるんだけれども、どうして離れることができないのかということをリーディングしてみたいと思いました。まず最初にその関係性がどうしてダメになったのかということを見ていきたいと思います。で、次にあなたの魂は本当はこの状況をどうしたいと願っているかということを聞いてみたいと思います。で、さらにどうしてこの関係性に執着してしまっているのかということですね。で、その後、実際にはね、具体的にはどうすべきかということと、最終的にこの関係から得た学びというものはどういったものか、そしてその学びをね得たあなたが将来的に、どのような成長をもたらして素晴らしい女神になっていくのかというようなことを順番に聞いてみたいと思います。はい、では選択肢をお選びください。左から A、B、C です。すぐに決められない方は一時停止ボタンを押してゆっくり決めてくださって結構です。はい、では選択肢 A の方のリーディングを始めていきたいと思います。そうですね。こちらのキーワードは全体にもね、関わってくるんですけれども、あなた自身以外の誰が自分を大切にできるでしょうということです。そのお相手の方はね、あなたにとってとっても魅力的な方だったと思うんですね。で、ご自分の理想に近い方っていうか、本当に一目惚れじゃないですけれども、とてもねあなたが強く惹かれた方だと思うんです。で、あなた自身はねとっても純粋な方でね、特に恋愛に関してお相手と駆け引きをするとかね、そういったことが全くなくって、本当にお相手の言うこととかすることを純粋にね信じていらっしゃる方だと思います。それはなぜかというと、ご自分自身がとても純粋で正直な方、嘘がない方だからね、人ってみんな自分基準で考えますので、あなたご自身がとても正直でね、いつも嘘を言ったりとかごまかしたりとかなさらないから、自分基準でお相手の方もね同じように真実を話してくれてるというねことを思っていらっしゃったと思うんですね。で、現状はねきっと相手の言動に対して信じることができなくなってしまった、そういった感じだと思います。そして最初はねとても魅力的な方でね、きっとあなたが望むような言葉をくれたりとか、デートにしてもとても楽しくって、あなたのね来そうなところとか、あなたが行きたいっていうこととか、いいよいいよみたいな感じで優先してくださるというか、とっても楽しい時間をお過ごしになられていたと思うんですね。で、ある程度関係性が進んでね、3ヶ月とか半年たら、関係性って落ち着いてきますよね。そうなった時に彼があなたを今までは一番に見てくれていたんだけれども、あなたではなくって自分の世界に戻ってしまったという感じでしょうかね。それはどういうことかというと、今までだったら週末になったらまず2人でね、今度の週末どうするみたいな話をして、じゃあここ行きましょうみたいないろんなねデートの計画とかを立てていたのに、最近はあなたとの時間よりもお友達とね遊ぶ時間を優先したり、お仕事であったり彼のその趣味の時間であったり、とにかく彼があなたと出会う前のね状態に戻ってしまったというかね、そういった感じだと思うんです。そうすることで結果的にあなたとの時間が減りますよね。
でそのことに対してあなた自身はもう自分自身に対してね、もう興味がなくなったとか、自分の魅力がなくなったのかしらとか、もっと言うと他にね誰かできたのではないかみたいなね、やっぱりそういった疑念を抱いて、でとても苦しくなってしまっているというね、そういうような状況ではないかなっていうふうに見させていただきました。はい。でこの苦しいね状況に対してあなたご自身はね、本当はどうしたいと思っているかということですね。こちらなんですけれども、こちらねキーワードが出てますのでね、先に見てみたいと思います。内なる地球ということで、あなたはこの状況からね、抜け出したいと思っていらっしゃるし、何か新しいね解決法とか始まりが欲しいというふうに思っていらっしゃるということで、今のこの苦しいね状況から脱したいと。で脱する方向性は、もちろん彼とのね誤解が解けて付き合い始めのようなね感じに彼自身が戻ってくれるならそれでもいいし、なんていうのかな、もしそうでないのであればね、もう彼との関係を清算して新しいね次の恋に進みたいというね、ふうに思っていらっしゃると思います。こちらはねとっても自然が豊かな地球のカードになっているんですけれども、きっとね彼との関係ですごく悩まれて、ご自分自身が枯渇してしまったんじゃないかなっていうふうに思います。というのもあなたはとても正直でね無垢な方だから、本当はねこのユニコーンのようにね自由に羽ばたいて、いつでもどこでもご自分の好きなところとかね興味のあることに羽ばたいていらっしゃる自由なマインドを持っていらっしゃる方だと思うんだけれども、彼との関係において彼の方があなたよりもとっても自由な方だから、本来は自分の方がユニコーンなのに、いつ彼から連絡が来るかわからないとかね、あるいは彼から連絡が来た時に合わせれるようにっていうような感じで、自分自身がね自由に興味のあるところに羽ばたいていくっていうことを、このお相手とのお付き合いの中で封印されてしまってるんじゃないかな。でそれが結局彼きっかけなんだけれども、それは彼がというよりもあなたご自身が自分のこういったこの性質、自由にいつでも思ったら吉日みたいな感じでどこにでもパッとねお出かけになっている旅行でもお一人でパッと行かれるような方だと思うんだけれども、それが、お相手のペースになんとか合わせようというか、彼を待つというようなね形になってしまって、それはご自分の選択なんですよね。いくらお相手がね自由な方だったとしてもご自分も自由になさっていたら、それはそれでこの関係性って成立していたと思うんですよ。お互いが好きな時に好きな自分のね仲間と会ったり友達と会ったりしていても、例えば2週間に1回は2人でデートをするとかね、そういったカップルもたくさんいますし、でお相手が男性だったらね、特にね女性の方がこんな自由にしているとほっとけなくなるんですよ。ずっと待ってるって分かっているから、お相手は自由に自分のことを安心して没頭できるというかね、自分の遊びとか趣味とかそういうことに没頭できるんですよ。待ってくれてるっていうことが分かってるからね、自分が帰る場所があるから。でもあなたご自身も自由に羽ばたいていらっしゃってたら、お相手もこれはほっといたらいけないなって、ちゃんとこうねこのユニコーンにちゃんとこうハーネスじゃないけどちゃんと首輪をくっつけて、長くてもいいからちゃんと手綱を持っとかないと、もうどこに行って帰ってこなくなるかもわかんないと思うからね。そのような
状況でいらっしゃったら、あなたご自身も自分のね、楽しみとか趣味とか友達とかね、そういうの方たちと楽しんでいらっしゃったら、きっと枯渇することはなかったと思います。だからこの彼とのお相手とのねお付き合いが始まってから、あなたご自身の人間関係とか行動範囲とかそういったものがこうお相手中心みたいな形になってね、ぐっと狭まってしまったのではないかなと思います。だからそうすることによって自分の世界がね、今までお友達とかねお仲間と楽しく過ごしていらっしゃったと思うんだけれども、そういう時間がなくなってしまうことによってご自分の中がね潤いがなくなるというか、こうなんていうのかな、砂漠のようにカサカサになってしまって、でそれがあなたにとってはとても辛い時間になっているのではないかなというふうに思いました。このお相手との関係がね今良くないという現実に対して、こちらでもねあなたの望みとして関係性がねもう一度修復するのであれば、そのお相手というのもありだし、それが無理だったらこのお相手をねとの関係を清算して次に行くっていうこともあなたの中ではしっかりと選択肢にあるんですよね。で選択肢にもあるにもかかわらず、どうしてこのお相手に執着をしてしまっているのかっていうことなんですけれども、このお相手の方って本当にあなたにとってとっても魅力的な方でね、本当に付き合い始めの頃とか出会いの頃とかっていうのを考えるとね、こんなに自分の理想にぴったりとはまる人がいないのではないかなっていうか、あるいは自分にとってのソウルメイトなんじゃないかなとかね、そう思えるほどあなたの理想にぴったりの方だったんだと思うんですね。言えばあなたの人生に対するご褒美のような感覚で生まれたんじゃないかなと思うんですね。もしこのねお相手を逃すと、こんなにね自分の理想にぴったりであんなに楽しかった時間っていうのはもう彼以外には訪れないのではないかとかね、もう彼が自分にとってもうこの最後の恋になるのではないかとかね、なんかそんな風に思っていらっしゃって、なかなかこう手放せないというかね、そこが執着になってるのではないかなと思います。関係がねうまくいってる時っていうのは、あなたにとって本当に自分の理想通りに物事が進んでいってたんだと思うんですよね。で彼も本当にあなたが求めるような愛し方をしてくれる、そういった方ではなかったのかなと思います。でそれがあまりにも自分にとってねハマりすぎていたから、もう二度とような恋はもうできないんじゃないかなっていうふうにご自分で思っていらっしゃる、そのように見させていただきましたよ。はい。はい。で、次ね。じゃあ実際には、あなたご自身はもう、関係が修復するのもいいし、次に行くのもありっていうふうに思っていらっしゃるっていうことで、じゃあ具体的にはね、どういった方向性が考えられるのかっていうことなんですけれども、こちらね、カード、とても似たメッセージが出てきましたよ。最初はね、あなた自身以外の誰が自分を大切にできるでしょうっていうこと。で、次はね、他人ではなく、もっと自分に注意深くあるべきですというね、メッセージが出ております。ということはね、あなたご自身は彼が、こうしてくれないとか、彼が変わってしまったとか、以前のように頻繁に連絡してくれなくなったとか、お相手の方に対してベクトルがね向かってしまっていて、私の方向に向いてくれないんだというふうに思っていらっしゃると思うんですけれども、もともとはご自分自身も自由な方ですから、ある意味こう類友じゃないけれども
自分と非常に似た質を持っていらっしゃって、でそういうところが魅力でもあったと思うんですよ。情が合うという意味でね。だから自分もお相手もユニコーンであれば、ユニコーンのような自由なねマインドと軽やかさを持っていらっしゃる方っていうのは、とにかく縛られるのが苦手だから、あなたはお相手に縛られているのではなくって、自らこう飛ぶことをやめてしまってね、ずっとこう彼がやってくるのを待っていらっしゃるんだけれども、それは彼が、お相手がではなくって、ご自分の選択なんですよね。だから今ご自分の魂が望むような方向転換をしようと思うのであれば、お相手にベクトルを向けるのではなくって、ご自分自身に目を向けてみましょう。ご自分を振り返ってみましょうっていうことなんですね。方向性を示すガーディアンが出ていますけれども、ご自分の道をね決めましょうということなんですね。でまさにこのメッセージ通りに、あなたご自身は自ら飛ぶことをやめてしまってね、この地上にずっと彼が戻ってくるのを待っていらっしゃるユニコーンなんだけれども、あなたは本当はどうしたいのっていうふうに問われています。今までのように、彼ともうまくいきたいと思っていらっしゃると思うけれども、やはり人間ってたとえね結婚していてもしてなくとも、やはり誰かとのパートナーシップをね結んだとしても、最初はね2人の時間っていうものがもちろんありますけれども、ある程度関係が深まって時間が経ってば、やはり人それぞれパートナーシップのこの構築の仕方って違いますから、お相手とずっとべったり一緒にいたいっていう方もいらっしゃったら、自分の時間も大切にしたいって思う方もいるでしょ。でお仕事をしていたらなおさらだと思うんですね。やはりお仕事のお付き合いとかね、そのストレスとかをなんていうのかな、同業の方、お話が分かってくださるね同業の方と話して発散したいっていうことももちろんあるだろうし、であなたご自身っていうのはもともとそういう方だ、ご自分自身がそうだったと思うんですよ。とても自由な方ですから、人を束縛することも、そして束縛されることも好きではない方だと思います。で彼のことをね束縛というほど束縛はしていらっしゃらないと思います。なぜかというと、ご自分がそうされることが嫌だから。だからきっとお相手にね束縛するのではなく、そしてお相手にもちょっと自分との時間を作ってほしいとかっていうことをはっきり言うことができずに、連絡来るっていうのをただひたすら待っていらっしゃるっていうね、とても可愛らしい方だと思うんですよ。でもねそういうことをしていらっしゃると、もう沼にもうすでにはまっていらっしゃるんだけれども、もっとねこのゾウさんがね、今私はあなただというふうに見ているんですけれども、あなたの魂ソウルはね、あなたの行き先っていうのはこっちだよって言ってる方向をちゃんと示してくれてるんですよね、ちゃんと。だけれどもあなたはご自身はユニコーンの質を封印するというか、行けたら連絡するって言ってたから、連絡来るかもしれないからと思ってね待っていらっしゃる。でそういうことをしていると、やっぱりどんどん自分の気分が落ちていって楽しくないから、やっぱりこの沼にはまっていってしまう。でこの沼っていうのはやっぱりお気持ち、あなたご自身のお気持ちを表していてね、本来はこういったとても緑と自然が豊かで、とってもクリーンで清々しいし、オゾンもたっぷりでっていうような、とても心地よい状況っていうのが本来のあなたのお心の状態であったりマインドであると思うんですよね。とても
フレッシュですよね。でそのフレッシュさをキープして今まで入れたっていうのは、やはり自由に自分の思うことを発言なさったり、行きたいところに行ったりとかね、ご自分をとても大切に優先されていらっしゃった方だと思うんですね。お相手とのお付き合いが始まっても、落ち着けば元の状況にね戻ればよかったんだけれども、あまりにも魅力的な方だったから、あなたのこの心というかね、その自分のベクトルがもう彼にロックオンしてしまって、彼からもう目が離せない状態になってしまったんですよね。それほどあなたにとってとっても魅力的な方だからね、そうなるのもわからないこともないんだけれども、本当ね、待つのが苦にならない方とか、相手にね尽くすっていうのが自分にとっての喜びだって言われる方だったら問題はなかったんだけれども、あなた自身が自由な方だったから、お相手の方もそうだと思うんですよ。似た者同士だと思うんです。でそれが本来の自分ではない状態に今なっていらっしゃるから、なんていうのかな、心がよどむというかね、ご自分の気持ちも晴れないというような状況に今なっているというふうに見させていただきました。はい、ではこの関係からね、あなたが何を今学んでいるかということ、そして学んだ先にね、あなたがそういうことだったのかっていうことを理解して、その学びをねご自分の魂の成長として受け入れられた先にね、あなたがどういった女神に変容されるのかということをこの2枚のカードで見ていきたいと思うんですけれども、面白いことにこの2枚のカードね、構図がとても似てるんですよ。どちらもこちら顔こちら顔の上にお花が咲いているという構図になっています。でまず今あなたがこの関係からね何の学びを得ていらっしゃるのかということなんですけれども、こちらねキーワードがグレートマザーということで、不思議なこととか神秘的なことに身を委ねるということ、そして母なる腕に抱かれるということなんですけれども、今ね確かにあなたはとっても心が苦しい状態だと思うんですね。心とかがよどんでしまっているっていうふうに言いましたけれども、色で言うと今はこんな感じね、本来はとても美しい方で、オーラもとっても美しくて、とってもなんていうのか明るくて、そして色で言うとパステルカラーというか軽くてね、ユニコーンだからもちろん軽くていらっしゃるし、なんていうのかな、いつ見ても元気で生き生きとしていらっしゃる方ですよね。とっても本当にあなたがいらっしゃったらムードメーカーのようなね方だと思うんですよ。でその方がね今本当に彼を待つという中で、ただ待っているだけじゃなくって、自分のこの楽しみとか喜びとか関係性、お友達との関係性とかそういったものを全部封印自らしてしまってるからね、言えば自分の心に大切なお水とか空気とか栄養とかを与えることをやめてしまったからね、もうドライフラワーのようになってしまっている、もうドライフラワー寸前のような今状態だと思うんですけれども、今回ねこのお相手との関係においてね、一番学ばれたということは、やはりその相手に自分を合わせるということはあなたにとってとてもしんどいことであるということを学ばれたと思います。ご自分もそしてお相手もとても似たような質を持っていらっしゃって、自由にね羽ばたいてとてもいつも生き生きしていらっしゃって、輝きに満ちているっていうところがあなたにとってとても魅力的に映ったんだと思うんですよね。仕事に熱中しているところがかっこいいとか、例えば何でもいいんですけど、そういうことに打ち込んでいる、そういった姿がかっこいいとかね、そういうふうに思っていらっしゃったと思うんだけれども、やはり似たような質を持っていらっしゃる
からね、それを封印するっていうことは自分自身がしんどいっていうことを今経験されたと思うんですね。最初はね、それはお相手も合わせてくれるかはしれないけれども、そういった状態が続くとね、結局お相手もあなたのように枯れていってしまうっていうことが、あなたが今経験していることで学んだと思うんですよね。やはりご自分の世界っていうものも保たなければならないっていうことですよね。どなたと一緒に過ごすことがあったとしても、家族なんてそれの最たるものじゃないでしょうか。私たちね、生まれてから家族と、十何年べったりと毎日365日過ごしてきましたし、もちろん血を分けたね肉親なんですけれども、それほど縁が強い親子であったり兄弟であったとしても、自分のやりたいことを制限されたらどうかというと、やはり反発しますよね。一緒に生活しているからといってそこまで私の全てをコントロールしてほしくない、自分をこの家族というこの家という枠の中にはめ込んでほしくないというふうに思いますよね。やはり私たちっていうのは帰る場所があるからこそ好きなところに飛び立っていっていろんな学びを得てまた帰ってくることができるわけですよね。あなたの場合はそういった、家族との在り方みたいなものをね、ぜひパートナーシップの中にも採用していただきたいと思うんですね。最初はねラブラブで2人の時間ね、お互いがお互いを見つめ合うという時間はとっても楽しいけれども、例えばその関係性がとても長いものになって結婚とかね一緒に生活していくってなったら、やはりお互いを見つめ合うだけでは私たちは生きていけないですものね。お仕事もしないといけないですしね、周りにいろんな人間関係がある中で私たちは生きていますから、だからそういった私たちには無数のこの関係性があるね中で生きていて、そしてその関係性をこの枠の中にはめ込んでしまうというのはとても苦しいことだということが今ご自分が経験して分かっていらっしゃったので、今後はねまずご自分自身が元の姿に戻るということです。あなたご自身がその方と出会う前のようにお友達とかね趣味とかあるいは仕事でもいいんですよに没頭していらっしゃって、自分の時間をしっかり楽しむ、そういうふうになさる。まず自分自身にベクトルを向けるということです。そうなさることによってあなた自身がまた生き生きととても美しい状態に戻っていきます。そうするともしかすると彼が最近ちょっと構っていなかったけれどもね、知らない間に生き生き遊び始めちゃったなみたいなね、生き生きなんか自分と一緒にいる時よりもなんかすごいいい顔して楽しそうにしてるなと思うと、お相手途端にねあなたのところに戻ってくることだってありますし、もし戻らなければ新しい出会いがあります。必ずあなた自身を制限しない、そしてあなたご自身が自分を制限させないような出会いが待っていますからね。どちらにしてもね、あなたご自身が自分を封印しないということです。お相手が誰であったとしても、ご自分が自らこの檻の中に入ってしまってはね、とっても窮屈だと思うんですね。だから今回のこの学びというものを得てね、ご自分自身が自分のやりたいこととか興味とかそういったものを封印してしまって、あるいは自分が言いたいこととかね、そういうことを封印してしまってお相手を待つということは自分自身には合わないということを今学んでいらっしゃると思うんです。自分自身がもうエネルギーが枯渇してね、ドライフラワーのようになってしまう。で自分自身がやっぱり気分がね落ちてしまう
ね、このような感じになってしまう。きっと楽しいこともね考えることができないし、ネガティブなことばっかりお相手に対して思ってしまうと思うんですよね。でそういう自分であることも自分でとても嫌だと思うんですよね。ですから今回の学びとしては誰もが自分本来の質を封印するということはエネルギーが本来の状態じゃないからね、とても辛いというかね、しんどい状況であるっていうことをご自分の経験を通して学ばれたと思いますので、これからはねこちらのようにねなるようになると、ご自分が元の状態にねこのような美しいオーラを持っていらっしゃるね状態に、とても女性らしくって明るくってでムードメーカーのようでとても美しい方だと思うんですね。であなたが元の状態に戻ればね、あとはなるようになるんです。その神秘的なこととか不思議なことがちゃんと起こるから何にも心配しなくて、あなたは本来のこのユニコーンに戻っていれば新しい出会いがあってね、そのお相手の方が美しく花開いている、とてもリラックスして楽しいわって思っていらっしゃるね、あなたにぴったりな方だと思います。ですからどうぞね、まずは今お相手に対してもっとこうしてほしいとか、自分の方に向いてほしいとか、連絡が欲しいとかね、お相手に対して関心が向いていらっしゃって、いろいろ思うことがあると思うんですけれども、是非ね関心のベクトルをご自分自身に向けてください。でね、今昔のように急にねもう長らくちょっと飛んでないから飛び立つことができないかもと思われるのであれば、是非ご自分のきっと美しい方だと思うので、美容にちょっと力を入れられてはどうかしら。ボディローションとか香水とかね、何かこう香り、花に関する香りのねエッセンスみたいなものを取り入れられると、あなたの場合は香りから気分が変わる方だと思うので、そういったものをね取り入れられてボディケアをなさるととてもいいと思います。あるいはアロマであったりディフューザー、そういったものをお香でもいいと思います。炊かれてもいいですしね。あと最近ネイル行ってなかったなって思われるんだったらネイル行かれてもいいし、あとヘアスタイルを変えてもいいかもしれませんよ。髪の毛の色を明るくしたり、ちょっとイメチェンでね今までと違うスタイルに変える、何かそういった美容に関することをちょっとやられると、あなたの場合はすぐに気分が変わられる方なので、元のねユニコーンの自分に戻るのに大きなきっかけになると思いますのでね、ぜひそのようなこともやってみていらっしゃらいいのではないかなと思いました。はい、ではこれにて A の方のリーディングを終わりたいと思います。ありがとうございました。はい、では B の方のリーディングを始めていきたいと思います。まず最初に、このお二人のね関係性がどうしてダメになってしまったのかっていうのをちょっと見てみたいと思います。まずこちらね、キーワードが出ております。過ちをね責めてはなりません、慈悲の心で許すことですというふうに出ています。このカードね全体的に関わっていきますのでね、きっとねご自分自身お相手を選んだっていうことにきちんと責任を持たれる方だと思うから、自分の見る目がなかったとかね、何か気づくことができなかったみたいな、そういったことでね今とてもご自分を責めていらっしゃると思うんですね。もちろん相手のことも責めていると思いますけれども、それ以上にご自分をね責めていらっしゃって、もう本当に自分を責め出したらキリがないから、だから相手はね責めて逃げることはできますけれども、自分で自分を責め出したらそれこそ24時間365日責め続けることができますよね。だからとても今苦しい状況にいらっしゃると思います。自責の念でね。
もしかすると久々のお付き合いだったんじゃないかなと思います。ちょっとしばらく誰かとお付き合いするっていうことがなくって、本当に久々に現れたお相手だったと思うんですよね。だから官能的自信っていうキーワードね、出ていますけれども、あなたご自身が非常にお相手に夢中になってしまったというかね、どっぷりハマってしまったと思うんですよね。で、とても性的な魅力もあって、体の相性もよくってね。で、ご自身が長らく出会いがなかったりすると、あるいは男性からのアプローチが全くなかったりすると、自分自身に女性としての魅力がないのかなって思う方いらっしゃると思うんですよね。で、そんな中で久々に出会ったお相手、ご自分の自信を回復させたというか、自分にはまだね、女として終わってないとか、女としての魅力がね、やっと分かってくれる人が来たとか、女性としてとても自信がついたというかね、あるいは初めてお付き合いするお相手だったのかもしれません。で、そういった場合だと特にね、女性としての喜びを与えてくれた人として、やっぱり自分自身女性として目覚めるというか、あるいは自信もつきますからね。そういったお相手であると、これはなかなか離れがたいというか、そして忘れがたいお相手になってるのではないかなというふうに思います。で、このお相手ね、魅力的ではあったと思うんですけれども、俗に言うちょっと悪い男性というかね、魅力的なんだけれども、他にもたくさん女性がいらっしゃる遊び人の方とか、あるいはママ活とかね、あるいはロマンス詐欺じゃないですけれども、そういった感じであなたを騙そうとしていらっしゃったケースもあるかもしれません。何か今回はこの男性側があなたに夢を見させるようなね、とても甘い言葉とかをねかけて、でそれも心にあまりないことをおっしゃってね、あなたを例えば結婚をちらつかせるとか、そういった軽はずみなねことをおっしゃって、そしてあなたを信用させたというか、そんな感じがいたしますね。だからそういうことが今となって分かってしまって、でご自分を見抜くことができなかった、今思えば怪しいなと思うサインがたくさんあったのに、それを見過ごしてしまったみたいな感じでね、ご自分を責めていらっしゃるのかなっていうふうに見させていただきました。はい。そして、あなたご自身はね、あなたの魂はこの関係をどうしたいと思っているかね、あるいはもう終わってしまった関係であれば、あなたご自身はどういう方向性に向かいたいと思っていらっしゃるかっていうことなんですけれども、こちらね、キーワードが出ていますので見たいと思うんですけれども、メッセンジャーということで、シリウスのエナジー、そして調和とバランスをもたらすというかね、あなたご自身、相手にもとても怒りとかね、どうしてっていうお気持ちを持っていらっしゃると思うし、そして相手と例えば突然連絡がつかなくなるとかね、音信不通になったりすると、やっぱり誰だって不安になりますよね。何か突然突発的に2人の関係が一方的に崩れ去ったような感じだと思うんですね。でそれに対してご自分自身が受け止めきれないし、何よりもその人間っていうのは状況がわからないとかね、全貌がわからないとか、先が見えないとかね、とにかく未知な状態であることには耐え難いと思うんです。たとえ最悪の結果であったとしても、やはりこれはどういうことなのかとかね、どうしてこういうことになったのかとか、やっぱり誰だって事実を知りたいと思うんです。で
その事実を知りたいというのは、やはりご自分の中で納得するためにとても大きな要素だと思うんですね。だから今あなたは現実がどうしてこの状態が起こっているのかとかね、相手からどうして急に連絡が来なくなったのかというようなことをはっきり知りたいというふうに思っていらっしゃると思います。で、このお相手に対してね、どうして執着をしてしまっているかということなんですけれども、やはりあなたご自身がね、とても自分に責任を持っていらっしゃる方だと思うんですね。だから相手をね責める気持ちもあるんだけれども、それ以上にご自分をね責める気持ちの方が強くって、それはなぜかというと、やはり相手を選んだ、相手を受け入れたのは自分であるというふうに、そこは認めていらっしゃるから。だからいくら相手からねアプローチがあっていいことを言われてね、なんとなく相手に押されてそういう関係になったとしても、最終的に受け入れたというのは自分であるし、そして何よりも悪いね時ばかりじゃなくて、いい時もあったっていうこと、いい思い出もありますっていうところらへんで、特にいい思い出もあるからこそ、自分のね女性としての魅力を開花させてくれたとかね、自信を取り戻させてくれた相手として、やっぱり自分の中ではとても大きな存在だと思うんですね。で、そういう思いもあるからこそいきなり断ち切ることができないとかね、一気に怒りで相手を跳ねのけるということができないという、とても前にも後ろにも行きがたいというね、そういった状況ではないかなというふうに見させていただいております。やはり突然相手がね雲のようにいなくなったとか、あるいは突然別れを告げられるとか、理由も分からずにね、何か突発的なことが起こったと思うんです。で、それによってあなたご自身がまだ受け入れられないということ、そしてだけれども実際彼はもういないから、その現実を受け止めないといけないんだけれども、納得する材料がね何でもいいから欲しいと、やはり憶測で自分が騙されていたのではないかとか思うのって誰だって苦しいですよね。そういった憶測って結局憶測だから、もしかするとまた彼から連絡が来るかもしれないとかね、一時的に仕事が忙しくって何か連絡できない状況なのかもしれないとか、憶測を憶測で打ち消していくっていうね、とっても心が疲れる。そして時間もね、憶測を憶測で固めていくっていうことほど、なんて言うんでしょう、不確かなことありませんから、その不確かなことに時間とね心のエネルギーを費やすっていうのは、心をね本当に疲弊させてしまいます。で、今あなたはねお相手のことをどうしてって思うことでいっぱいになって、バランスをね崩していらっしゃる状況だと思うんですね。その自分の考えとかマインドの中にお相手が100% ほぼ占めてしまっている状況でね、自分自身を振り返る余裕もないだろうし、お仕事とかね、そういうのも言ってらっしゃるとは思うんですけれども、本当にお仕事中もね気がついたら相手のことを考えていたとかね、どうしてこんなことになったんだろうとか、今相手はどうしてるんだろう、もう私のことを全く考えてないというか思い出してくれてないのかなみたいな感じで考えてしまって、とっても悲しくなっているっていう、もうブルーな気持ちになってるっていうような状況だと思うんですけれども、こちらねそういったお考えに対してまっすぐで節のない枝がないように欠点のない人間はいませんっていうことなんですね。お二方ともに言えることだと思うんです。例えばねお相手がちょっと悪い方で、なんていうのかな、ちょっと悪い方って遊び慣れてたりするから、
やっぱりそのセクシャルな魅力をすごく持っていらっしゃる方っていますよね。だから結婚詐欺の人ってやっぱりその最たるものだと思うんですよ。何かしらの魅力があって、だからこそ次から次へとね、その毒牙にかかる女性が後を絶たないんだと思うんですね。で、やはりその男性として魅力的であるからこそ騙されちゃう女性がいると思うんです。で、そのなんて言うんでしょう、その男性として持っている魅力っていうのはとても素晴らしいところですよね。だからそこに惹かれるっていうのはもちろんあなたが悪いわけではありません。誰だって惹かれると思うんです。ただそのお相手のマインドがね、あなたと合わなかったっていうだけのことなんです。だからお相手にもいいところと悪いところがあるということ。そしてあなたご自身もそうなんです。とてもあなたご自身は真面目でね、お相手を全て受け止めるというね、とても包容力の大きい方だと思うんです。母性も強いと思うしね。で、それってあなたのとても大きな魅力でしょね。で、その素晴らしいところもあるし、それと同時に相手を、見抜くことができなかったとかね、何かこう怪しいなと思った時に対処することができなかったとかね、あの時にちょっと釘を刺しておけばこんなに例えばひどいこと、例えば他に女性がねいらっしゃってとか、そういうことを未然に防げたかもしれないとかね、思っていらっしゃると思うけれども、あなたご自身だっていいところもたくさんあるし、欠点のない人間ね、私も含めて誰もいませんから、そんなにねご自分を責めないでいただきたいと思います。サインっていうものを本当は感じていらっしゃったと思うんです。だけれども、もう相手にねどっぷりハマってしまっていたから、そういったサインをいやいや彼は私に限ってはそんなことはしないとかね、だって彼はこんないいところがあるしとか、こういうふうにいつもしてくれるしっていうような感じで、ご自分の内側から発せられるサインをご自分の思考でなんていうのかな、否定するというか、そんなことない、大丈夫大丈夫みたいな感じで打ち消されたのではないかなと思うんですね。だからそれも含めてご自分を許せないんだと思うんですね。今回ね、ご自分がしっかりとそういったサインを読み取ることができるということを、あなたはこの経験を通じてね知ったわけで、学んだわけなんですよ。だから机上のねこの空論ではなくって、実体験を通じてさまざまなことを今経験してね、とても苦しい苦い思いをしていらっしゃると思うんだけれども、それって誰かに口で教えられたり、あなたの場合は特に周りがねやめといた方がいいんじゃないかとかね、ちょっと気をつけた方がいいよとか、あなたに合わないと思うよっていうアドバイスを周りから言われたとしても、ご自分が納得しない限りはその忠告っていうのを聞けないタイプの方だと思うんですね。だから何でも実体験をして自分のこう学びの糧にしたいというタイプの方だと思うんです。だから自分の見聞きしたこと、そして体験したことを自分の学びとして吸収していく体験派の方だと思うんですよね。だから直感力もその中でとても研ぎ澄まされて行かれる方だと思いますね。で、今回のことはですね、あなたがこの経験を通じて何を学んでいらっしゃるかということ、何か学びをね得たとするならば、やはり何か得ないとですね、それこそ悔しいじゃないですか。で、こちらねキーワードが新しいストーリーということ、そしてご自分で決めてくださいということ、そしてアライメント、そして、一体化するというような、キーワードのメッセージが出ております。そして回復するというねことなんですけれども、
まずあなたが今とっても苦しい状況から回復するためにはですね、この方とははっきりとご縁を切った方が良いように思います。で、それをね、ご自分で決めてくださいというか、あなたからお別れを言っていただきたいと思います。で、例えばね、相手と今も連絡がつかなくってお別れすることもできない状態にあったとしても、それは関係なくって、直接相手にね、言えるとか言えないっていうことよりも、自分の中ではっきりと私からもうこの相手との縁は切るっていうかね、もう私の方からお別れするね、私の方からあなたとの関係を切るということを決めてくださいということです。で、今回ねの学びとしてね、ご自分をプロテクトすることなく相手をね信じきってしまうというか、相手にどっぷりオールインしてしまったと思うんですね。それは危険であるということ。多分最初はね相手の方からアプローチされていて、なんか最初はちょっと自分もどうなのかなと思っていらっしゃったかもしれないけれども、ある時を境に一気に関係を持たれてからね、自分の中でもう相手にどっぷりハマってしまってね、相手にオールインしてしまうというね感じになったと思うんです。できっとお相手の方はねちょっと驚かれたんじゃないかなと思うんですよね。あなたとても自立していて大人の女性としてね、自立したような関係でいけると思ったのに、自分にオールインしてくるというか、結構相手に依存してしまったのかもしれませんね。でそういうのがちょっと耐えられなくなって急に姿をね消すというか、フェードアウトしていくというようなケースの方もいらっしゃったと思うんですよね。今回中にはロマンス詐欺的な感じでね引っかかってしまったとか、あるいは最初は良かったのに相手が急に連絡来なくなってしまったとかね、全くなんていうのかな、存在がつかめなくなってしまったとかね、こちらから連絡しても既読にもならないとかね、何かそういった突発的な状況の変化を経験されてね、とても苦しんでいらっしゃる方が多いんだと思うんですけれども、そもそもそのお相手ね、あなたも分かっていらっしゃるから苦しんでいらっしゃると思うんだけれども、結局そのお相手とあなたが出会ってしまった、そしてご自分が相手にどっぷりハマってしまったっていうのは、一時的に波長がね合ってしまったっていうことなんですよね。だからもしかするとあなたがとても寂しい状況とか何か恋愛から遠ざかっていて、すごくパートナーとかね愛を欲している状況であったとするならば、相手の中身を見ることなくね、状況にパッと乗っかってしまった、まるでデコとボコがねうまくがっちり合ってしまうかのようにハマってしまったんですよね。でその時お相手とあなたっていうのはもちろん一時的に波長が合ってしまっていたということだと思うんです。だからこの相手をねご自分からお別れしてくださいって言ったのは、それをきっかけにあなたご自身がこの方よりもいい方と出会いたいと思われるのであれば、とても誠実で自分自身のこともちゃんと考えてくれるような相手と次お付き合いしたいと思われるのであれば、まずはね今はご自分のエナジーを変える必要があるということなんですね。でそうしないといつまでたっても同じような方と出会ってしまいますから、だからご自分の中でねもうこりごり、こういった出会いはもうこりごりだとご自分の中でもう十分ですというふうにね決められて、多分あなたご自身はちゃんとね
内側からね直感というものを得られる方ですから、きっと普段はねとてもエナジーが良い方だと思うんです。ただそのお相手と出会った時がたまたま落ちていらっしゃって、この方と会ってしまったというだけのことですから、だとしたらご自分の元のエナジーに戻ればいいだけなんですよね。こちら側がねあなたの元々のエナジーなんです。こちらのキーワードが、マダーローズということで、お互いの元へ帰る戻るということ、そして慈悲とね、そして人間性ということなんですけれども、本来は出会うべき相手ではなかったと思うんです。あなたがちょっと落ちていらっしゃらなければすれ違うことも、そしてたとえ顔を合わせていたとしてもお相手に魅力を感じることもなかったお相手だと思うんですね。で、たまたまその時だけ波長が合ってしまったということなので、もうあなたからねしっかりラインを引いて、でね、もうあなたとはお別れしますということで、それぞれがそれぞれの元いた場所というか、元々の波長の場所へ戻っていくっていうね。彼自身は変わらないと思うんですけれども、それはそれでいいんですよ。それを彼の選択だし、彼の生き方だからね。また彼自身に合う女性もいらっしゃるだろうから、そちらに行けばいいんですね。ただあなたとは合わないから、あなたがね自分のそのとても崇高なエナジーをね持っていらっしゃる方なのに、お相手に合わせるためにあなたがエナジーを落とす必要ってないんですよね。あなたはあなたのままの美しいねエナジーでいらっしゃる。とても責任感も強い方だから、お仕事もとてもできる方だと思うんですよ。とても大人の女性で自立していらっしゃってね、お仕事なんてもうバリバリやられる方だと思うんですね。そういった世界的にねもう周りからもとても信頼されて素晴らしい女性ですから、たまたま今回ちょっとね男選びに失敗しちゃったっていうだけであって、それであなたの全てが否定されるわけでも何でもないし、エナジーって常に一定ではないんですよね。ずっと波があるものだから。だからたまたま今回ちょっとぐんと落ちちゃったかもしれないけれども、またね波だから上がることもできるからね。だから一回落ちてしまった一回の失敗で自分はもうダメなんだとかね、そういうふうに思わないでいただきたいと思うんですね。もともと波って揺れてるものだから、揺れて当たり前なんですよね。だからたまたま今回ご自分の波が落ちた時に出会ってしまっただけであって、今度の出会いは波が上がったところで出会えば最高のねお相手と出会うことができますから、何も心配することないですよ。で、今回ね学びとして自分というものをねしっかりプロテクトするということで、相手にねどっぷりオールインしないっていうことを学ばれたと思うんですよね。で、その学びをね次に生かすためにもね、波長の波が大きい方、器が大きい方だと思うんです。許容範囲がとっても広くってね、だからなんていうのかな、受け入れるストライクゾーンがとても広い方だと思うんですよ。いろんな人のいい面を見ることができる方だから、だからどんな相手であってもね必ずいい面があると思って、そこを一生懸命見ようとなさる方だと思うんです。で、今回ねちょっとお相手のいい面しか見ないというね、ちょっとバランスを崩されちゃったと思うんだけれども、今度からは今回の学びを得てね、いい面もそして悪い面も見ていきましょうということなんですね。で、それはなぜかというとね、欠点のない人間はいないから。で、それが自分にとって欠点にならない方であればいいと思うんです。私のお友達なんですけれども、
もう10年以上長らくお友達だった方とある日突然ね結婚したんです。で周りはねとってもびっくりしてね、10年以上お友達だったのにどうして急に結婚しようと思ったのって、何が決め手だったのって聞いたら、その女性はね、旦那さんになった方の欠点が自分のお父さんの嫌なところと全く一緒で、親子だからその嫌なところ欠点もう何十年って見てるでしょ。だからそれが気にならない人だから、だったら欠点が気にならないんだったら一生ね共に過ごせるなと思ったっておっしゃったんですよ。でこれって本当言えて妙だなと思うんですよね。誰だって人間ね、出会いの時ってお互い自分のいいところを見せ合って欠点をご丁寧に見せ合うことってしないと思うんですよね。で付き合っていく過程の中で相手のね本当の姿を見て、こういうところ嫌だわって感じていくわけですよね。でその好きなところと嫌な部分っていうものの計りがあって、その嫌な部分が好きを超えてしまうとやはり不調和うまくいかない、あるいはお別れする、離婚するっていうような方向性に向かっていくと思うんですね。だから最初からね悪いところも含めてフラットにそのお相手を見るっていうね、ここがいいとかここが悪いとかっていうジャッジをせずに、なるべくねフラットな感じで、この方はこういう面があるんだなとか、こういう時はこういう感じなんだなみたいなところをねフラットに見るという視点を加えられると、とてもご自分が楽になっていくと思うんですよね。で大人な女性であればですね、なるべく自分の感情とかジャッジを加えずにフラットに見るということをなさった方が、逆に相手のいい面を見ることができますので、今回の経験からとても大きな人生の学び、そして視点を得られたと思いますね。であなたご自身将来的に次に出会う方っていうのは、あなたご自身と同じエナジー波動を持っている方と会うわけですから、あなたご自身がどんな波動になるかによって出会う相手も無尽蔵にいるっていうことです。だからこの方でねちょっとつまずいたからもう私はダメなんだっていうことは絶対思わないでくださいね。いくらでもいろんなパターンのいろんなお相手が世界中にいますから、であなたがなんていうのかな、ご自分自身を回復する、まずはねご自分のエナジーを元いたところにね上げる。今ちょっと下がっているけれども波だから上げればいい。でこの波をもっと上げればもっといい出会いがあるわけですから、まずはねご自分のエナジーを取り戻すね、そういったことに専念していただいたらいいかなと思います。でそのご自分のエナジーを取り戻す方法なんですけれども、あなたは水とねとても縁が深い方ではないかなと思いました。お水を実際たくさん飲むでもいいですし、温泉に浸かるでもいいですし、自宅のバスタイムをねご自分の気に入った入浴剤を入れるとかね、あるいは普段はシャワーばっかりなんですっていう方はぜひともねゆっくりとお風呂に入っていらしてください。であと海塩ですね、海のお塩を浄化のためにね一つまみ入れてもいいと思いますし、あと何でしょうね、海に行ったりとか川とか滝とかそういった場所に行かれるのもとってもリフレッシュされると思います。だからちょっと自然が多い公園とかそういったところを歩かれるとか、ちょっとお出かけなさるっていうのも気分転換のためにとてもいいと思います。
ね、そういったことも取り入れながら、もともと持っていらっしゃるエナジーは高い方ですので、すぐにね波長っていうのは戻ってきますから、今どん底だと思っていても心配なさらないで大丈夫ですよ。どん底のままずーっとね同じエナジーでいるっていうことは人間である以上絶対ありえませんから、ほっといてもね回復していくんだけれどもね、早く回復したいでしょ。でそういった時はね、自分をしっかりプロテクトなさってね、なんて言うんでしょう、プロテクト材料というかみそぎ、外に行っていろんな方と触れ合うといろんなエナジーをねやっぱり影響を受けて吸収して帰ってきていらっしゃると思うので、それを毎日ねお風呂にしっかり浸かるということを日課にして、ご自分以外のエナジーをしっかりその日のうちに取り去って眠るということをね日課になさってもいいんじゃないかなと思いました。はい、では B の方のリーディングこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。はい、では C の方のリーディング始めていきたいと思います。まず、その関係性がねダメになった理由について見てみたいと思います。あら、ちょっとこれはお辛かったかもしれませんね。ね、別れは何でも辛いですけれども、ちょっと家族の問題で泣く泣く別れたというか、離れなければならないというかね、そのような方が多いんではないでしょうか。例えばあなたが何かご家族の面倒を見るとかね、ご家族の問題でご実家に帰らなければならなくなったとかね、そんな感じではないでしょうか。でまずこちらねキーワードが出ておりますので見てみたいと思います。評価や見返りのために人の役に立とうとしてはいけませんということです。こちらねキーワード全体的に関わってきますので覚えておいていただきたいと思います。そうですね、彼のご家族の問題というよりもあなたのご家族に何か問題があって、あなたがご家族のその面倒を見なければならないというような状況が発生したのではないかなと思います。あるいは自分のお子さんに何かトラブルが発生してお子さんに集中しなければならないとかね、何かそういった問題が発生して板挟みの状態になっているのではないかなと思います。というのもあなたご自身が誰であったとしてもね、困っている人を見るとほっとけない方だと思うんですよね。ついつい面倒を見てしまうというか、他の人があなたと同じような境遇になったとしてもあなたと同じようにその家族を優先して諦める、恋を諦めるとか結婚をね諦めるという選択肢を持たない方も世の中にはたくさんいらっしゃるんですよね。でその選択肢の方向性として、家族の方をバッサリと捨ててね愛に生きる方もいらっしゃるだろうし、その愛と家族を両立させてなんとか行ったり来たりしながら両方ともうまくやっていこうという選択肢を得られる方もいる。どちらか一方に振り切ろうと思ったらやはり残酷な決断をしなければならない時も状況によってはあると思うんです。であなたはやはり常にね人の問題であったとしても自分のことのように置き換えて考えるというね、とても慈悲深い方だと思うんです。だからその慈悲深さから人を切り捨てるとか、距離を置くとかそういったことができない方だと思うんですね。そしてともすれば自分以外の問題でも自分のことのように引き寄せてしまって考えてしまう。
だから共感能力のとても高い方だと思うんですね。で、共感能力が高ければ高いほど、やはり人の問題も自分の問題として抱え込んでしまいますから、常に心の中にたくさんの方の問題を抱え込んでいて、本当にお辛い状況にあるんじゃないかな。きっとご自分のね、お子さんであったり、ご自分の家族、ご両親であったりね、あるいは兄弟であったり、そういった方が何か困っていたりね、ご病気になられたりすると、当然放っておけない方なので、もうとても献身的にね、向き合っていらっしゃると思うんです。で、あなたという方はきっとね、ご自分の身内とそうでない方っていうのははっきり心の中で線引きをなさる方だと思うんですね。で、その自分の中の身内という判断は何も血縁関係だけではなくてですね、自分が心を許してこの人が自分の身内だというか仲間だと自分の心の中に招き入れた人に対してはとても強い愛情を持って接する方だと思うんですね。ですから内側に入った方と外側に対する明確な線引きがあるから、外側の方に対してはもう放任主義というか、どうぞお好きにしてくださいっていう方だと思うんですけれども、一旦自分のテリトリーの中に入った方に対してはもう一心同体というかね、その相手が困っている時ほど絶対手を差し伸べるという方だと思うんです。だから自分の身内にいらっしゃる方がみんなね平穏である時はあなたもとっても平穏ですし、何よりもそういう状況がご自分にとっての至福の時だと思うんですけれども、やはり人間ってね、数いればそんな順調に進むことってなかなか少ないですから、どなたかがやはりあなたを頼ってね相談にいらっしゃると思うんですよね。で、そうなるともう絶対的なこの救いの手をね差し伸べる方だから見捨てられないしね、たとえ自分が関係のない話であったとしても、例えば妹夫婦の夫婦間の問題だったとしても、もう妹さんからね、お姉ちゃんちょっと助けてっていう SS が入れば、その話し合いのね、場を設けたり、自分が仲裁に入ったりというような形でね、お身内のためにはもう本当に体を張って自分の労力とね、時間を惜しまずに注がれる、それぐらい愛情の深い方だと思うんですね。で、その愛情深さがやはり家族に深刻なね問題が起こってしまった時に心血を注いでね、愛情深く手を差し伸べる、全力で手を差し伸べる方だから、どちらか一方に偏ってしまうんだと思うんです。特に愛情とこのトラブルが発生した時っていうのは、きっとね、このご自分だけが幸せになってはいけないというか、みんなが幸せであるということがご自分にとっての幸せという定義になっていらっしゃると思うので、誰かにトラブルが発生するともうそちらに集中してしまうので、ご自分の愛というものを後回しにしてしまうんだと思うんですね。どちらもキープしながらという選択肢はあなたの中にはないと思うんです。そういう板挟みによって愛がうまくいかなくなった方がたくさんいらっしゃるのではないかなと思いました。あるいは、こちらはねごく少数だと思うんですけれども、ご自分のご家族から反対にあったとかね、あるいはご自分のご家族を経済的であったり肉体的に、介護をしなければならないとか、そういった状況で支えなければならない状況になって、
ご自分のね、愛どころではなくなったって言われる方もいらっしゃると思います。どちらにしてもあなたにとってはとても辛い状況でお別れになった方がとても多いように見させていただきました。はい、では次にね、あなたの魂はこの関係について、あるいは今後ね、どういった方向に向いていきたいと思っていらっしゃるかということなんですけれども、はい、こちらキーワードが出ていますね。先に見ていきたいと思います。母のね、腕に抱かれるということで、サレンダーする、委ねるということ、そして、両極を保つということ、そして、人生の二極性ということですね。あなたご自身はね、今のこの状況に対して、一方を選ばざるを得ないというね、結論に至ったと思うんですけれども、その決断はね、あなたにとってはとても苦しい決断だったと思うんです。できることならね、両方ともうまくやっていきたいというふうに思っていらっしゃると思うんですよね。だから心が痛んでいらっしゃる。だからなんとかね、こちらの絵もそうなんですけれども、統合したいというご家族の問題とご自分の愛の問題を両方とも統合させて、ご自分の中で、うまくバランスを取りながらやっていくことができたのではないかな、そういった方向性もあったのではないかなというふうにきっと感じていらっしゃると思うんですね。そして次に一旦ご家族をね選ばれたと思うんですけれども、この関係をねどうして執着してしまっているかということなんですが、こちらね、やはりファミリーというねキーワードが出ています。泣く泣くね、ご自分たちの2人の愛のねパートナーシップの問題ではなくって、自分たち以外の外側の問題でご家族を選ばざるを得なかったというね、そういった問題が発生して致し方なくご自分の愛を手放されたと思うので、それってやはり嫌いになってね別れたわけではないから、とってもお辛いし、相手に対してまだ愛情が残っていて当然なんですよね。だって自分たちの問題ではないから。そして今ねここに来てこの赤ちゃんが2人ほどいらっしゃるということで、もしかするとこちらも少ないとは思うんですけれども、お相手にベイビーができてしまって、それで別れを選ばざるを得なかったという方もいらっしゃるかもしれません。例えばお相手が離婚を前提に、離婚をするから話し合っているからということであなたとねお付き合いをしていたとしますよね。でもう離婚するからっていう感じで言ってらっしゃったにもかかわらず、1年とか2年とか、ずるずるその関係がね続いている間にお相手にベイビーができてしまった。そういった現実、そういった辛い現実にもう胸を張り裂けられますよね。でそういった状況でもうお別れをせざるを得なくなったっていう方もいらっしゃるかもしれません。どちらにしてもやはりその家族の問題ねというものがとても強くこのあなたのパートナーシップに大きな影響を及ぼしたと思いますね。これはね自分たちの問題でないんであれば諦めきれないです。もう未練が残って思いが残ってね、当然です。これは執着と言えないですよね。もう当然思いが残って当然のことですからね。とてもお苦しい状況だと思います。で
実際にはね、どうすればよいかということなんですけれども、こちらね、こちらもキーワードが出ております。ね、死ぬ時には何も持っていけません。それでも手に入れたいものは何ですかということです。ねえ、これは本当に大きな問いを今突きつけられたと思います。あなたはね、全力で困っている人、そしてご自分の身内であればね、もう全力投球でその問題を最後まで解決できるまで見届けるというね、とても素晴らしいマインドの方なので、今回ご家族を選ぶという選択をされたと思うんだけれども、ここに来てね、やはり今とても苦しい状況っていうのは、もしかするとそれ以外の選択肢があったかもしれないと心のどこかで思っていらっしゃるからこそ苦しいんですよね。この選択で間違いない、自分は間違っていなかったって思えるんであれば、こんなに苦しい思いをねしないはずだと思うんですね。だから死ぬ時はね、何も持っていけないよ。そうなった時に後悔しないように、今何かをつかむとするならば、あなたはどういった人生をつかみたいですかっていうことなんですよね。これはね、今のあなたにとっては外的要因によって泣く泣くそうせざるを得ないと思って家族を優先されたと思うんだけれども、それはね、外的な要因ではなくって、ちょっと厳しいことを言いますが、これもあなたの選択だったんです。あなたがご自分の愛ではなくって、お身内とか家族とのご縁、愛を選んだということなんです。で、今ここで問われているのは、流されるように、そして当たり前のように家族をね選んでしまっているけれども、一旦ここで立ち止まって何を選ぶかっていうことを自分の中で一回考えて咀嚼して、そして自分で掴んでみてくださいっていうことなんです。自分で掴んだものが家族であればそれはそれでいいし、愛であればそれもいいし、そしてね、両方とも掴むっていうこともいいと思う。両方とも掴むっていうことできると思うんです。だって人間のね、手は2本あるでしょ。だから家族と愛両方掴んだっていいと思うんですよね。今そのことを一旦自分で立ち止まって考えてみて、そして何を掴むかっていうことを自分で決めましょうっていうことだと思うんですよね。というのも、こちらのカードがね、王様のカードが出ております。威厳ある態度で変えていきましょうということなんですよね。だからあなたご自身の人生だから、どんな選択をしてもいいんです。それはあなたの人生だから。あなたがご自分でご自分の道を作っていく。それが自分の人生だからね。だから親がね、期待するレールを歩まなくてもいい。子供から期待されるレールを歩まなくていい。周りに今までのね、あなただったらこうしてくれるだろうっていう期待をされるレールをね、道を歩まなくていいんです。時には今までと違う新たな道をご自分で照らして、ご自分なりの道を歩んでいかればいいんです。これね、お守りというカードなんですけれども、他のルートもあるよっていうことなんですね。で、お守りというここね、光った玉のようなものを持っていますけれども、今私はこれはライトであり、そしてライトって照明の意味ね、と同時に羅針盤のようにも見えるんです。
ということは、あなたご自身がご自分の意思決定をしてね、力強くその一歩を踏み出していくことによって、新しい道がご自分で作っていくことができますよ。そしてとても力強くね、もう本当にこれ一糸まとわんのじゃないけれども、一糸だけまとっている状況ですけれども、あなたは何にもない状況であったとしても、力強くご自分の道をね、歩んでいくことができる方なんです。それだけの英知をすでに持っていらっしゃる方です。ご自分ではね、ご自分のことを弱い方だとは思っていらっしゃらないと思います。今までもう数多くの方を助けてきて、そしていろんな方のね、トラブルを解決してこられた方だから、もういろんなね、知恵がもう詰まっていらっしゃるから、しっかり今までね、生きてこられた人生の中でいろんな知恵をね、たくさん持っていらっしゃる。ということは、たとえあなたがお若い方であったとしても、今までね、本当にご苦労されたり、いろんな経験をされてきたと思うんです。で、そういった経験があるからこそ、身に何もまとわなくとも力強く道を切り開いていくことができるということなんです。やはり自信のない人間はね、ファッションにしてもいろんなものをね、着飾りたいと思うんです。それこそブランド品とかね、今一番流行っているものを身につけることが自分にとってのステータスだと思っていらっしゃる方、若い方だったらいらっしゃると思うんだけれども、それってやはりご自分自身というものがまだ形成されていないから、周りと一緒でなければならないとか、周りよりも秀でることによってご自分の地位とかブランディングをしなければならないと思っていらっしゃる。それはまだご自分の経験値が浅いから、だから外側のね、装飾品が必要な状況だと思うんです。それはね、ファッションであったり、容姿であったり、ご主人の職業であったり、結婚しているということであったり、パートナーがいるということであったり、何かしら外的な要素を持って自分をアピールしなければならない。それってご自分自身が形成されていないからこそ、外側のものに頼らなければならないということですよね。でもあなたは本当に布一枚だけで力強く前に進んでいけるということは、素晴らしい英知をもうすでに持っていらっしゃるということなんですよね。こちらのカードは後ろ姿しか見えていませんけれども、この髪型ね、似ていると思いませんか？きっとね、前に向いたらとっても威厳のあるね、王のような方だと思うんです。そしてこの王も着飾った王ではないですよね。とても力強く、もう野生の王というような感じです。もう私はこれは野生的な本能というか、今まで自分の経験値で培ったものがある。そしてとてもね、あなたご自身という方は威厳に満ちた方だと、そのように見させていただきましたよ。だからあなたはどういった決定をなさっても絶対にそれはね、間違いないんですよ。だからご自分がこれから決定するね、こうしようと思うことに自信を持ってね、その道を突き進んでいただきたいと思います。で、このね、辛い学びから今あなたがね、何か学びをね、得ていらっしゃるとするならば、それは何かということなんですけれども、こちらね、こちらもキーワードが出ていますね。先に見ましょうかね。母親の系統を癒すということね、母系を癒すということ、まさに癒し、そして、先祖ワークということ、そして母親の系統、そして成長するというキーワードが出ています。やっぱり
ずっと家族のね、問題ということがキーワードに出ております。で、こちら側はね、目ということで、芽生えるの芽ということなんですが、新しい芽生えがあるからもうポテンシャルしかないということ。そしてそれは約束されていますよということ。そしてそれはね、もう突然やってきますよということ。そして、ずっとね、続いていきますという、力強いメッセージが出ています。今回ね、やはり家族の問題というふうに、見させていただきましたけれども、やはり特に母方のね、系統の問題でいらっしゃったのかなというふうに思います。例えばあなたがね、たとえ結婚していらっしゃったとしても、男兄弟がいらっしゃったとしても、ご実家の面倒を見ていらっしゃるとか、ご実家のケアをね、一番なさっていらっしゃるとか、あるいは一人っ子でご自分が見るしか選択肢がないという方もいらっしゃるだろうし、離婚されてね、ご実家に帰られたとかね、でそういったね、強いご家族とのご縁があるというのは、どうやらご先祖ととてもあなたご自身が強い結びつきがあるからだと思うんですよね。ご縁があるということは力強く守られているということでもあります。ですから今回はね、あなたご自身が家族を取るというね選択をなさったから、とても苦しいね、悲しい辛い境遇にあったと思いますけれども、今後はね2つ両方取ったっていいわけです。で、そうすることで今のあなたはね、何か自分が何か2つ両方取ってしまうということに対して罪悪感とかね、そんなことしていいんだろうかとか、申し訳ないというふうに思ってしまうかもしれないけれども、そんなことないんですよ。あなたはきっとね、100% の力を注がなければならないというふうに思っていらっしゃるだけであって、それがね、たとえね 50%50% であったとしてもいいんです。 60%40% でもいいんです。で、どちらも取ったっていいし、そうすることによってね、母方のご先祖様があなたを力強く支えてくださいます。守ってくださってるから、もともとね。だからこちらね、先祖ワークって書いていますけれども、母方のご先祖様を大切になさるとね、よりご自分に守ってくださっているということが、ご自分自身が強く強く実感できると思うんですよね。だからぜひその母方のもともと家族とのご縁がすごい強い方ですから、ご自分のご実家っていうと父方になると思うんですけれども、母方のねご先祖様、お仏壇があればお参りする、お墓があればお参りするね、例えばお寺にお経をもらいに行くとか、何かそういったねことをなさると、ご自分の方からそういった積極的なねアクションを起こされると、やはりあちら側からはずっと、子孫ですからね、ずっと守ってくれてるし見守ってくれてるんだけれども、あなたがしっかりとそれをね受け取ることによって強い強いパイプができてきます。そうするとね、父方だけではなくて母方からもそういった守り守護を得ると、より力強いと思いませんかね。そうするとさ、それこそ両方取ったっていいっていう考え方が自然にあなたの中に流れ込んできます。今はご実家っていうと父方ですよね。だから父方だけのご先祖様をとても大切になさっていると思うんだけれどもね、そうすると今のあなたにとってはどちらか一方に 100% 力を注がなければならないというマインドになっていらっしゃるから、ここで母方のルーツも大切にすることによって、あなたの中で両方がミックスされてね、DNA 的にも
どちらの DNA もあなたの中に注ぎ込まれた結果があなたですから、物事には両極っていうものがあるんですよね。だからその両極をバランスよくね、あなたの中で保つということが、今回の学びから得たとても大きな価値観だと思います。そしてご自分のね、ご先祖様なんですから、父方も母方もね、大切にすることによってむしろ喜ばれると思うんですよね。だからあなたにとってはこの父方とね、母方の先祖ワーク両方ともなさるということが、あなたにとってはとってもスムーズな形で両極を自分の中で統合していくというワークにとってもぴったりだと思うんですよね。で、そうすることによって芽生えるというふうに言われています。で、何が芽生えるのかというと、あなたの中に眠っているね、この愛の可能性がもう一度芽生えますよということです。今ここにね、ハートが隠れていますけれども、くしくもこのカードね、相対になっていますよね。だから両極というものが今のあなたはこのがっちりこれが重なっていて、お一人の状態になっていると思うんだけれども、あなたの中で、父方と母方両方、先祖ワークをするというか、2つの両極がある。そしてその統合が自分であるということを受け入れた時に初めて自分は愛の結晶であるし、愛というものはこの2つの統合から新たに生まれるものだということを実感されると思うんですね。で、それをご自分の中に落とし込んだ時初めて、このあなたの中から新しい第三の道というものが自然に芽生えてきますね。この道ね、ご自分の道を歩いていきましょうって言いましたけれども、自然とその道はこの道でいいんだというのがあなたの内側から出てきます。で、それはあなたにとって、両方を統合したもの、両方ともうまくやっていくという今までのあなたにはなかったこの第三の道がね、力強く現れてくるっていうことなんです。そしてそれはね、そのあなたの中で感覚が落とし込まれた瞬間、それこそモーゼの10回じゃないけれども、海が割れるかのように、その新しいアイデア、こうすればいいんだ、こういう方向もあるなっていう新しい道がね、急に現れますよっていうこと。そしてその現れた道っていうのはあなたが作っていく道だから絶対に消えないということ。力強くその道を歩いていくことができるということですね。で、私このカードを見た時に、それをご自分の中で落とし込んだ時、今諦めた愛が復活するような感じがしました。あなたのは何と言ってもそのお相手との問題でお別れになったわけではないから、あなたがね、泣く泣くそういう選択を、家族をね選ぶというね選択をなさっただけだから、お相手だって全く同じ気持ちでね、あなたに対して嫌いになったわけじゃないから、愛情がしっかり残っているんですよね。だからあなたご自身が両方ともねうまくやっていこうという新しい道に気づかれれば、この愛っていうのはたちまちまた復活するしかないんですよね。だからあなたの場合は新しい愛が来るというよりも復活する可能性がとても高いと思います。で、もしね復活することがなかったとしても、今度こそこの両方ともねうまくバランスを取りながら、愛もそしてご家族も、あなたにとってねご家族というのはとても愛の源泉として大切な存在なんですよね。とても大切なご縁なんです。だからね、ご家族と仲がいいと思うんです。
で仲がいいからこそ、そういった愛情の中で育まれてきたからこそ、もう大家族じゃないけれども、みんなでワイワイ楽しく仲良くするっていうことがあなたにとっての理想の形だから。だから今度はね、新しい出会いの時はあなたのご家族の中に相手を入れてしまえばいいんです。あなたのご実家にね、相手に入ってきてもらえばいい。自分の実家と自分たちの家族というような2つの家族の間を行ったり来たりするのではなく、統合させてね、一つの大きな家族として生活していく。それは実際に生活を共にするということだけではなくって、マインド的にね、うちは大家族なんですっていうようなマインドを持っていらっしゃったら、たとえ距離が離れていてもね、それは離れていることにはならないから。絆っていうものは距離をね超えていくものですから、強い絆をね持つことができると思います。で、その絆を育むことによって、あなたが新しい道をね、新しい家族の在り方というものをしっかりと構築していくことができると思いますので、このね、今辛い現状は辛いままでは終わりません。必ずあなたに新しい道を指し示してくれます。今大きなね光が今ここにね、とっても大きな力強い羅針盤と、そして光が今あなたが向かうべき方向性を指し示してくれていますから、力強く生きていっていただきたいと思います。はい、ではこれで C の方のリーディングを終わりたいと思います。ありがとうございました。最後までご覧くださりありがとうございます。もしよろしければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いいたします。